空港に着陸いたしました。シートベルト着用のサインが消えるまでシートベルトはそのままお締めください。上の棚をお開けになる際には手荷物が滑り出ることがございますので十分ご注意ください。ただいまからすべての電子機器をご利用いただけます。なお、他のお客様のご迷惑になりますので携帯電話での通話はお控えください。お降りの際には携帯電話などお忘れ物をなさいませんようシートポケットなどをどうぞもう一度お確かめください。今夜の那覇は雨足が強くなる予報が出ております。皆様最終目的地までお気をつけてお迎えください。